はい、こんにちは。今回はですね、遠い昔のスマートフォンみたいなもののご紹介です。こちらですね、ソニーさんの、BEGNX70 ということで、これはクリエっていうんですかね、クリエっていうものの、携帯端末のご紹介です。こちらを今回私は1980円で購入してきました。もう半分おもちゃというか面白そうなんで買ったっていう感じですね。まず、説明書で、CD ですね。で、なんかパンフレットみたいなもの、インストールの注意書き、こんなのとか、こんなのとか、こんなのとか。で、こちらが本体ですね。まず、こちらが、本体です。まあまあ、綺麗じゃないかな。うん。本体と、クレードルですね。クレードルと、充電器ですね。充電器と、これリモコンですね。リモコンと、また充電器ですね。充電器でございます。はい、本体をちょっと見ていきたいなと思います。こちらが、本体ですね。かなり大きいのが伝わるかと思います。どれぐらい大きいかというとですね、これ初代 iPad ミニなんですけど、これぐらいの大きさ、わかります?これぐらいの大きさです。これぐらいの、めちゃめちゃ大きいと思うんですけど、めちゃめちゃ大きい大きさになってます。サイズの方がですね、サイズの方が、いくつぐらいだ?大きさは外寸で 72.3、高さが 136.0、奥行きが 23.5 ということで、それなりの大きさになっています。で、こちらがなかなかね、僕個人的に嫌いじゃない、背面になってるんですけど、なんかリセットボタンとかね、ここに多分マイクかなんかのボタンと、これですよ、今はなき。ジョグダイヤルってやつですね。ジョグダイヤル。こっち側面なんですけど、バックボタンとか、ホールドボタンとか、で、これイヤホン端子ですね。で、こちらにも何もないという感じです。でですね、ここにペンが入ってるんですね。タッチ式なので、ペンがいるんですよ。で、ここが、充電の端子になるんだと思います。でですね、ここが、なのかな、ここも一応レックボタンとしてあるみたいですね。で、こういうのが昔はこれが当たり前だったんですけど、ここでね、こうやるんですけど、ここにいろんなね、こういう、なんていうんですか、くるくる回すやつとかね、ここに多分ね、くるくる回すやつがあって、ここにカメラがね、仕込んであるんですよ。で、これはちょっとわかんないですけど、ここもレックボタンですね。レックボタンがあって、ここに多分メモリースティックをぶっ刺せるんだと思います。はい。じゃあ、開けまーす。よし。iPhone の、6S と比べてもそんなに見劣りしないぐらいの大きな、モニターというかディスプレイになります。はい、物理ボタンはこんな感じになってます。ちょっと見にくいかもしれないんですけど、なんかリストを上げるみたいなんと、上下ボタンと、電話を取るようなボタンと、これもリストのようなボタン。この辺の配列はですね、ほぼほぼパソコンのキーボードに似ている形になってます。で、数字はですね、色を変えてますので、おそらくこの辺りのどっかのファンクションキーとか押すと切り替わってくれるんだと思います。はい。ではですね、ちょっと電源が入るか。ではですね、電源が入るかやってみたいと思います。はい、一応電源の方が
入りまして、簡単にセッティングの方も、セッティングというか、まあ、日付だけですけどね、簡単に入れて使ってみたんですけど、まあ、面白いですね。このジョブダイヤルがすごく快適というか気持ちいいです。ジョブダイヤルでぐるぐる回ってくれるよということで。で、中のね、ソフト関係はちょっといちいち調べる気があんまりないんですが、別に、過不足ないんじゃないのかなと思います。基本的にはね、このタッチペンで使っていく形になります。例えば手書きにすると、こんな感じで、こうやって見やすいですね。で、すごく書きやすいです。レスポンスもいいですし、お絵描きするだけだったら全然ありじゃないかなって思うぐらい、すごい快適で、早いし、書きやすいです。クレートルに立てると。はい。本当にね、面白い商品でとてもいいもんだと思うんですけども、今となったら、携帯電話というかスマホに完全に食われてる、カテゴリーになっちゃってますよね。わざわざ、これができることのためにこれをもう一台持つっていうことはまずないと思うんですよ。で、どうしてもずっと使っていらっしゃる方で、これの手軽さに勝て、まいたつも離れられない人は、もしかしたらスマホを買ってもこれをずっと使い続けるかもしれないんですけど、僕はね、正直今はいらないかな。どんなものかな、昔から気にはなってたんで、安かったから買ったわけなんですけど、本当にね、製品としてはなかなかいい作り方をしてますね。こういうクレードルにもペンをこうポッとね、刺す場所があったりとか、それ以外にも、この部分ですね、ジョグダイヤルとか、で、その反応であったりとか、本当にね、よくできていると思います。はい、以上でございます。ご視聴ありがとうございました。よければチャンネル登録よろしくお願いします。失礼します。